カーウッド。雪が降る前に突貫工事を行い防波堤の延長と3の丸に新たな居住地を建設した我らがネッツ。そして雪も溶け季節は春、資材もたっぷり、がっつり建設始めるぞー。アプデが、来たー。今回からバージョン 0.6.182.0 でお送りいたします。なんと待望の大型アップデート、分岐やフィルターそして倉庫からの抽出機が追加だ。世界が一変する発明だ。なお他にも色々調整入ってる模様。お前アホほど切り石使うからこの石切り工のレシピの比率変更、かなり影響出るんじゃね？ 2 対3から3対2。計算できないから教えて AI。おい。結論、資材は前の方が 2.25 倍効率が良い。切り石作るの倍近く大変になってるじゃん。しかも材料は増えたが生産速度は上がってるから今度は原料の石がなくなるかもしれないぜ。多少の生産調整が必要になりそう。だな。てなわけでまずは鈴鉱脈方面の石切り工を2件停止。石の在庫がこれで調整できるかな？で待望の追加のベルトは、研究しなきゃダメか。これについては我に秘策あり。そうなん？一応失敗した時のために研究所も再建。前回壊したのに同じ場所に建て直し。さあ徴税人よ、春の高い支払いだが上回る量で納税してやる。私に設計図をよこすのだいやお前、もう何度もガチャ回してそのガチャ詐欺なの知ってるだろ。いやついに今回のアップデで奴は認めたのさ。設計図の入手チャンスで不正をしていたことを。なんと、確率は 50%、9回も回せば絶対に出るはずだ。って結構な勢いで回してるのに出てねえじゃねえか。ちょっとあんた、また不正してんじゃないでしょうね。落ち着けレイム、暴力は良くないコンプラ的にダメだ。お前の運が悪いだけだろ、私のせいにするな。はい、9回回して設計図なしです。教えて AI、50% のくじが9回連続で外れる確率を。結論約 0.2%、かなり低いですね。500回に1回のレベル。ふざけんなよよそ猫がにゃぼー。この金色の物体はこんにゃくでできています。良い子はにゃんこを殴っちゃダメだぞ。マリサお姉さんとの約束だぜ。ガチャで負けた悲しみを癒しに田舎に行こう。離島の木がしれっと全部刈り取られとる。丸太は余ってるから適当にその辺の採取しといて。奪えるものは根こそぎ奪う。これが悪徳領主導。すまん博士、追加ベルトの研究を頼むぞ。研究所準備しててよかったな。博士に任せとけばすぐに使えそうだ。研究完了までの暇つぶしで前回ぐちゃぐちゃだった加速器の蒸気管を整備。お、ちゃんと丸太の運搬貨物列車として機能して満足だぜ。学習が終わり従業員が増えてきたので、キノコ丸食品工場に随時配属させております。高級厨房フル稼働も目処が立ったぜ。物資を運び出せー。紅葉区再開発に向けて着実に倉庫の整理中。翌日には2階部分が片付きました。数の暴力で解決。1階は研究で使う板があるので後回し。中型でもそれなりに入るからこれも片付けが面倒だ。食堂の皆さん、食品工場の操業が始まったので食品衛生法改正しまーす。余ってる魚の串焼きを除く、低品質の食料の配布は禁止です。サクッと追加ベルトの研究が完了。もう暗くなるから試すのは明日な。明日が待ち遠しい。切り石の生産状況を確認中。石の在庫が5日程度で1000も減ってるぜ。今の施設をフル稼働させるなら、採掘担当をかなり増やさないとだけどどうしたもんか。鳥間少し増員で様子見ね。まあ無理に施設フル稼働させる必要もさしてないぜ。さあ待ちわびた朝が来た。新たなベルトの性能確認を始めるぞー。リフトバック、分岐器、仕分け器、ドロップオフとエクストラクターが仲間入り。リフトバック、垂直に資材を持ち上げる機械。材料が多くなるが持ち上げ階段の上位互換。分岐器、入れたものを2方向に分けれます。これ投入口も2つあるから合流機としても使えるぜ。仕分け機は文字通り物資のフィルター。投入口が後ろの上で上下から排出されるぜ。エクストラクター、倉庫につなげ指定したものを自動で搬出。倉庫とこれがあればもう仕分け機いらない説すらある優れもの。ドロップオフ、見た目小さい収納だけど背面にコンベアーがつなげます。小さくて便利。そして適当につないで試したのがこれだー。まずは分岐器でラインを2つに分離。して手前にリフトバック、奥に持ち上げ階段を設置して速度の違いを確認。結果リフトバックと持ち上げ階段の持ち上げ速度はほぼ変わらず。そのまま再度合流。で補給線、今説明中なんだから空気読みなさいよ。で合流した鉱物は仕分け機で分離して、上から鉱物下から石が出るようにしてあるぜ。以上、最後はコンベアーで合流して元に戻る意味のないライン実験でした。お次はこちらのドロップオフに、石炭のみを倉庫の抽出機から送り出します。
初めてコンベアー開放した時、これができなくてお前めっちゃ困惑してたやつだよな。故にこの抽出機の登場はマジ嬉しい、神アップデだよ。こうやって倉庫の壁ならどこでも設置できて、フィルター機能で欲しいものだけ取り出せるぜ。これで古いわけの塔の隣まで、自動で原料となる石炭を送ったりすることができます。最短距離で物資確保、生産効率が上がりそうだ。これらを使って最強の光量区を作るぞー。光量区を再開発だ。てなわけで、実験コンベアーは撤去です。さらば、無駄に入り組んだ意味のないラインよ。解体開始物資の備蓄は十分にあるがいつかはなくなる、再建を急ぐぞ。あいよ。ボイラーも撤去したいけどこれを壊すのはさすがにまずい。どっか適当な場所に移設すっか。てなわけで、すでに煙で汚染されまくってる燻製出城の下にねじ込むことにしました。攻撃されてもボイラーを守れそうな硬い場所。でエレベーターを設置して、下はこんな感じでぎっちりボイラーで埋め尽くしました。排ガスでめっちゃ空気やばそう。分岐とリフトを駆使し燻製で使う燃料を分けて、ドロップオフまで送れるように無理やりねじ込みました。ドロップオフ前には火盛りの詰め所があるぜ。こんな感じになりそうろー。おい民船、撮影中だ空気を読め。ちゃんとドロップオフに自動格納されてるし、燻製出城の倉庫にも流れてるね。見た目ぎっちりだがちゃんと機能してよかったぜ。さあ撤去作業を続けるよ。光量区の燻製所も今日で廃業だ。現在の食料備蓄は1万超え、影響はないと思うが一応注意はしないとだぜ。あいよ。装飾したのを壊すのはちょっと名残惜しいけどさらばじゃ。服飾関連で賑わってた頃の面影すらなくなった。でここまで解体したところで、植林棟から送られてくる丸太をどうしよう問題が発覚。ああ工業用の丸太倉庫に繋がってるやつか。丸太倉庫といえば炭焼き防壁のこの倉庫。いやそれもロ島の裏側ですしおっし。そんなもん、やーっとやってだーっと繋ぎゃいいんだよ。資材を惜しげもなく使ったむちゃくちゃ脳筋の解決法。こんな感じになりそうろー。島を半周する頭悪いラインができた。お次はこっちの鉱物入ってる倉庫の整理。解体する前に中身を超大型倉庫の方に運びたい。これも抽出機使えば自動で楽々。おおその手があったか。てなわけで抽出機を使って鉱石と燃料を他の倉庫に移しました。あとはしばらく待つだけだな。離島の採取が終わったので列車をわーおらー、私の列車を壊すなんて許さねえぞ。いやここにあっても誰も使わないよ。じゃあこっちの島に敷き直すぞ。私の列車は永久に不滅だ。丸太ものイチゴも余ってるから行く必要がないよ。そんなの関係ねえ。直角カーブに加速器用押し。用押し、じゃないよ普通に危ないよ。通勤にはスリルが大事。んなわけあるか。これでしょぼい足場タワーの横を通る列車が完成だぜ。しょぼい足場って、まあ確かに使って細くなってしょぼくなったかな。よろしい、ならばしょぼくない新たなタワーを建ててやろうじゃないの。え、そういう感じになるの？やっはー、この世界の限界までアーチを積み上げろー。こうして頭のおかしい人がまた頭のおかしい建造を始めた。列車バカに言われたくないよ。こんな感じになりそうろー。確かにでかくはあるんだけど、美しさのかけらもねえな。まあちょっとした観光名所にはなるっしょ。適当だな。以上、桐石の在庫が7500まで増え倉庫がやばかったので無駄遣いしたタワーでした。おい。さて光量区の解体。燻製用港も本日をもって咲こう。流れる丸太の様子を確認。今まで開けておいたお城の下の倉庫を開放。もう何でもいいから詰め込んじゃって。地道な在庫整理が続く。燻製出城のボイラーが完成してたどー。若干忘れかけてたけど無事稼働してたようだ。これで憂いは消え去った、光量区のボイラーを撤去開始。今までこの島を支えてくれた蒸気ボイラーに敬礼。そしてこうなると気になってくるのがこちらの蒸気タンク。砲弾を浴びたら大惨事のこの城最大の弱点。確かにこれはひどい。そんなわけで一番安全な元露天掘り現場の最地下に移設しました。異常なまでに防御力にこだわる匠であった。だいぶ片付いてきたねー。周囲を真っ黒にしてた煙も消え去ったな。これを壊すのは少々外交的問題がありそうだけど、まあ撤去しちゃいますか。ちょっともったいないな。製作が使えなくなるのは困るので、市政事務所ほいほいほい。扱いが、雑？光量区再開発に注力したいのに穴掘りの指示を出せとは面倒な。もう、適当にここがっつりほっといてー。効率とか関係ねえのストロングスタイル。一応キャンプの位置もずらしたよ。これで当分は放置しても大丈夫かな？
再開発のためだ、許せにゃんこ死んでーん。公領区の再開発が落ち着いたら、またどっかにどでかいの建ててやろう。なお事務所は移転済みなのでスロット減ってますが大丈夫です。しかし庁舎壊した状態でも制作使える謎仕様だ。細けいことはいいんだよ。やっと片付け終わって建設開始できそうだな。いや、こうして見ると気になる部分が。ここの水道管も全撤去じゃあ。うわ面倒な水道管工事もやるのかよ。地味に時間かかるぞ。以前使ってた城壁裏の水道管を復活させて、無理やり接続することにしました。美しさのかけらもねえゴリ押し配管。そのうち地中に埋めるかなんかするよ。適当だな。さあ準備は整った。公領区の再建設に取り掛かるぞー。煙の流れは左上。これを優位した設計で頼むぜ。おうよ。盛り土で埋め立てとか待ってられねえ。切り石で埋めるどー。せっかちな親方渾身の切り石連だ。植林棟の護岸防壁と新公領区をつなぎたい。でもマス目の計算をどうしていいかがわからない。大規模な構図を描くも実現する方法に悩む親方。考えるのが面倒だ。とりあえず作っちまえ。考える前にやっちまえ。これがうちのレイムさんだ。角の部分に手こずったけどなんとかなりそう。建設風景はバッサリカット。そんなだって今回の動画撮影時間は20時間超え。内容が濃すぎて長尺動画になっちまうぞ。紙アプデがいかんのじゃ紙アプデが。なお単調な作業にも見えますが鈴鉱脈現場の線路工事でトンネル作ったりもしております。こういうのも楽しい。こんな感じになりそうろー。激しい雨の中、植林してるだけの島を守る護岸が誕生した。ここからは公領区予定地にどう繋ぐか調整のターンだね。装飾のパターンは決めてあるので先に道を敷き測量を開始。では公領区の防壁となるアーチの位置決め。この位置なら護岸防壁の中心にアーチが綺麗に収まる。けど左右対称にするにはこの貯水タンクが邪魔。これは地味に困るやつ。だ細けいことは後で考える。とりあえずここにタンクずらーっと並べとけー。安定の納金解決であった。それではお邪魔なタンクを撤去。しかしこの単純作業でくるみサイズの脳がうっかりをやらかす。あ、水道管途切れたまま撤去した分の水が消滅しとる。安定のやらかし効率とかは気にしてない家事工房は、今回の再開発から外そうと思ってたけどやっぱここも組み込むことにしました。使思いのほかでかい建物になりそう。コンベアーでの自動化を考えると、これぐらいバッファがないと厳しいと予想。神田よりの匠の設計。遠目で見るとこんな感じか。離れてみてもこの広さ、こりゃかつてないヤバい工数の工事決定だな。アーチの隙間から敵が侵入できないようにしっかり埋め。外から見てスカスカだとカッコ悪いんだよな。これで OK。海の部分も支柱を使ったり節約しつつ埋め立て完了。基礎工事完了、お疲れ様でした。途中経過でござそうろー。ふむ、なんとなく全体の雰囲気が見えてきたかな？工事の邪魔だからどいた。邪魔者扱いされる哀れなネズミ。そして今更ながら気づいてしまう。このリフトバック、下段前から入れて上段前から出すのが正しい使い方なのでは？お前実験で下段の後ろから入れてたぞ。よく見るとラインの矢印も下段前だしもちろん投入も可能。すでに稼働済みのところは矢印のない逆から入れてるけど動いてるんだよね。見た目はバグっぽいけどこれは仕様と判断。などと細かい仕様を確認しつつ抽出口を最適に使える倉庫の間隔を確認。横にマスあれば互いに干渉しないで使えそう。間隔が決まったら次は2階建てに。ってやっぱやめたなんでだよ。2階建てにはするけど1階と2階の間に隙間を追加だ。悩んだ結果にマス間を開けて、ここにはコンベアや配管を通せるようにします。この匠の決断の妥当性は、後の工程で明らかになるだろう。それでは倉庫の建設に取り掛かるぞ。者ども、キリキリ働けー。頑張れネッツ、頭上の残業アイコンが消えるその日まで。別の角度からも視察。ちょっとした山サイズの区画になりそうだ。輸送ハブも邪魔になりそうだったのでちょい移転。倉庫が完成したら大忙しになりそうだ。で翌日施設配置の基本構想を確認。まず施設の入り口近くにドロップオフを設置して、資材を自動で目の前まで持ってきます。そして作った完成品を入れる投入口もそばに置く感じ。ネズミの移動距離をなるべく短くすることで作業効率を上げようって作戦だな。そう蒸気エンジンもつけたいからそのスペースも確保しとかないとだね。だな。他にもドロップオフを使わないで中型倉庫を使って、資材の搬入と完成品の投入両方をして、
抽出機を使って搬出する手法も考えたんだけど、頭の処理が追いつかないからやめたよ。うちのレイムさんはくるみサイズの脳みそなので、難しい仕組みには耐えられません。てなわけで必要な感覚が分かったので、それに合わせて道を敷設じゃあ。果たしてくるみサイズの脳の出した計算の成果は？結局見た目が悪かったのでエレベーターの感覚で道敷きました。建物サイズ測ってた意味ねえじゃねえか。てへ。で施設の設置を始め、まずは汚染多めの溶鉱炉を一番奥にするぞ。こいつが手前にあると煙で見た目が台無しだ。続いてこちらも煙が出る鉱炉。海側に寄せてネズミたちの公害被害を配慮。コンベアーはもちろん床下で何とかします。上の部分は綺麗に収めたい匠のこだわり。そして海側に古い分けの塔を作ったところでふと思う。建物の高さが低い溶鉱炉が後ろにあるのは構図的にダメではないかと。こやつ、ネズミたちの公害より見た目のデザインを優先させる気か。多少の汚染は我慢しろ。私は見た目を優先するぞー。居住性よりデザインを優先する、住む人のことを考えない悪い匠の見本です。こうして作業は振り出しに戻るのであった。ただいま古い分けの塔で使う水道管を仮配管。前は2軒で燃料作ってたが、今回は4軒も建てるのな。稼働するかは決めてないけど食卓園用と肥料用を専用で建てるよ。さいですか。そしてここまで作ったところで丸太の在庫がなくなった。夏初めには3000本もあったのにお前ってやつは。紅葉区再建のためだ。なんとしても丸太をかき集めるぞ。おお。まさかマリサの作った無駄鉄道でまた伐採することになろうとは。はっはっは、鉄道の素晴らしさが身に染みただろ。キコリよ、マッパで伐採を頼むぞ。工場がなくなったからといって休めると思うなよ。全員建設作業に取り掛かるのだー。悪徳業種は今日もネズミに厳しい。丸太を使う製材所は一時操業停止。お前たちも建設に回れ。丸太ファースト。倉庫が完成したので植林棟の丸太をこちらに搬入開始だ。保管場所が近くになり建設で使うのに楽だ。それに伴いコンベアー。って説明中だこの詐欺猫がなお、8000とお休めだったので満額納税した。そして指示した部分が即日完成した件。これが数の暴力ってやつだ。大工総勢52名、さすがにこれだけいれば後期も一瞬よ。さあ下がった、丸太をかき集めるぞー。昨日整理したラインに乗ってた丸太が流れ切ったので撤去開始。こんな感じになりそうろ。で撮影の邪魔をするなこの補給線風情が今回邪魔されすぎで草。このライン調整により植林棟の丸太は全て新興領区の倉庫に流れるようになったのでこちらのラインは廃止です。頭悪そうな無駄遣いライン、わずか5日でお役御免となった。離島の木こりよ、作業を急げ、キリキリ働けー。数人がかりで一本の木を切る危ない作業をこなし、着実に丸太を切り出すネズミ。よくやった、家に帰ることを許そう。農残業だね、やったね。さあ向こうの木は切り尽くした、今日はこっちの木を伐採だ。私が運んでやる、速攻で作業を始めるのだー。列車を使えよこの赤まんじゅうがにゃぼー。暴力はやめて、コンプラ違反だよ。ご安心ください拳でほっぺを撫でてるだけです。それなら安全だね。こうして頑張った結果、2日で1400本の丸太が確保できました。そしてコンベアーのチェックをしてると、不穏な動きをするネズミが。こいつ、エレベーター使って滑り台で遊んでる。それでは別の角度でもう一度。やっぱりエレベーター使って上に登って意味なく滑り台して遊んでる。あの子はおやつ抜きだよ。新商出没。翌朝丸太も復活したので工場建設再開。燃料倉庫に抽出機を取り付け燃料を高炉に送ります。なお、ここで気づいたがリフトバックは T ボタンで一段高い高さに長さが延長できるぜ。これでここの燃料は OK。今度は溶鉱炉用に専用の抽出機をつけて、燃料を隣のドロップオフまで運びます。分岐器で途中で分散も考えたが抽出機の搬出速度が読めなかったのでこの工法を採用。まあこんな感じで他の施設も全部コンベアーで資材流すよ。鉱物の運搬方法を考えた結果、倉庫が足りないと判明したので倉庫をマシマシ石炭は鋼鉄以外にも古いわけの塔の燃料作成でも使うので、抽出口を2つに分けてラインも2つに。古いわけの塔の分は直前で2つに分けて2箇所に燃料保管します。数歩しか効率変わらないのに無駄にこだわるのが巧。ボイラーみたいに消費激しくなければ正直ここまでやる必要ないよ。投入口は2件で兼用。もともとあったこの鉱石ごちゃ混ぜ倉庫、建物の高さがずれてるので建て直します。
複雑化する抽出口を巧みに使いこなし、完成した倉庫に鉱石を自動で運び出す匠の図。だが実際のところは輸送ハブのネズミたちが、ものすごい速さで鉱物を移し替えたのであった。そんなめちゃ頑張って自動化したのに。哀れ。もう、工場建設作業に注力したいのに採掘指示をよこせとな。もうこの辺適当にほっとけ。作業指示が超適当になってて草。鉱石の搬出が終わった。高さを上げて再度巨大倉庫を作り直すのだ。時刻は昼過ぎ、今日中に完成するかな？この数ですよ。即日楽勝に決まってますよ。うわ、仕事終わった大工たちがめっちゃ集まってる。ニート集結。ご覧ください、このドヤ顔。めっちゃやり遂げた感あるけど、工場建設はまだ全然終わってないからね。明日も頑張りましょう。でこちらの倉庫は以前と同様で石以外の鉱石を全て受け入れて、抽出機をたくさん取り付けて他の倉庫に分別して鉱石を搬出します。それに伴い少し工事、仕分け機で石だけ取り出し二の丸の石切り工に送るように設定。さっき適当指示した採掘現場の鉱石は、全てここに流れています。古いわけの塔に石炭が届いてたので職員を割り当て、明日から操業開始ね。燃料が作られたら鉄鋼も随時稼働できるな。てなわけで翌日は鈴鉱脈現場から送られる鈴を仕分けしてたら徴税人が、説明中だって言ってんだろうがこのクソ猫がやぼー。こら猫のほっぺにトマトケチャップを塗るな。でさっき立て直した鉱石倉庫まで流れ、続いてこちらの鈴専用倉庫に搬入されます。そして抽出口からラインを伸ばし、青銅を生産する溶鉱炉のドロップオフまで気合で繋ぎます。資材の搬入経路の次は成果物の搬出ルート、こちらは根性でなんとかします。もはやラインは地獄のスパゲッティ状態、解決方法は気合と根性だけだ。もう後から追加で倉庫とか建てれる気がしないので、コンベアーで塞がる前に倉庫を2軒建てまし、隙間がぎっちりラインで埋まりそうな雰囲気。この部分コンベアーが邪魔で投入口にスロープが設置できない。さあ匠はどんな起点で切り抜けるのか？なんということでしょう、綺麗だったコンベアーが匠の技でぐねぐねに。動いとったらええねん。これが職人魂だ。お次は機械工房なんだけど、これ鋼鉄と青銅と油、あと補助で精密測り。もう覚えていられません。くるみサイズの残念の覚えていられないので全てのドロップオフに案内板をつけた。とりあえず油以外は、今ある施設分全部ラインの接続完了しました。油はどっかから魚持ってこないといけないのがネックなんだよな。あと結構隙間空いてるから、使うかわからないけど建ててない施設も建てましょ。ぎっちぎちに作り込むのが匠の腕の見せ所。てなわけで生理食塩水と石鹸を作る調合場に敬遠。そういや石鹸なんてもんもあったな。お隣には薬局、生理食塩水で医薬品を作るよ。気合で病気を治す日々よさらば。でスペースに困り発明したのがこちらの活用法。生理食塩水と薬品あと石鹸の3種類を一つの投入口にまとめたもので、生理食塩水だけドロップオフに送りたいけど、余った生理食塩水は倉庫に送りたいので、3種を分岐で半分ずつ送り、仕分け機で生理食塩水のみドロップオフに送る仕組みになっております。以上、ネッツマニアにしかわからない解説でした。さて次は油だけどどうしよほんと。そして頭のおかしい親方の出した答えは？燻製で白の魚を使って油を作ったが稼働させてないひもり人の詰め所を壊せー。冬に蒸気が足りなくて泣いてる姿が想像できる。で見た目悪いけどここに投入口を設けて、キノコ丸も突っ切って紅葉区までコンベアで運ぶどう。そしてキノコ丸気合で突っ切ってここまで来たけどこれどうしよう。ほらお得意の根性でなんとかしろよ。意外となんとかなったわ。マジで？最初倉庫と倉庫の間を2マス開けたでしょ。あれのおかげ。匠が勘だけで開けておいたスペース、見事正解だった。しかしそろそろ限界近いよ。スペース的にも脳みそ的にも。すでに理解不能。創業する気ないけど缶詰工場もあったので設置。貴重な青銅を飯のために使うなどありえん、贅沢品だ。こちらのスペースには社員食堂。食品工場も近いからここは常に高級食品が尽きることはないな。一番アクセス悪い端っこは簡易療養所と。この世界、簡易の療養所しかありません。まあ医者がいませんので。でここには学校を建てて、新人たちは技術指導を受けてもらいます。新入社員研修センター。こんな感じになりそうろう。創業可能になった。さあ皆の衆、残りの施設の建設に取り掛かれー。あとはコンベアーの接続確認をして、随時担当を割り当てだぜ。食堂の看板娘、完璧なヒップ、君に決めた。
完璧主義の彼女は移動速度は速いがその性格ゆえ生産作業は遅い。ああ高炉稼働しようとしたけど、匂いに耐性のある甲府の熟練職人がいない。そこ煙きつそうなんだよな。うおー、めんどくさいけど輸送と採掘全員解雇して最適な職場に再配置だー。工場作りでここまでこだわったんだ。ここで人員を妥協したら職人失格だぜ。おっと操業開始前に蒸気エンジンもつけなきゃ。さあ地獄の配管工事の始まりだ。なるべくエンジンも地下に入れたかったけど、この古いわけの塔だけどうにもならず妥協。水道管とコンベアーベルトですでにギッチギチなんだわ。この 3D パズル、難しいけど癖になる。いやこれそういうゲームじゃねえから。てっへー。オラー新人、セミナーもう始まってるぞ。サボりは許さん、強制投稿だ。案内板の文字がダサいので、ドロップオフへの配送が確認できた場所から文字を消去。なお当環境では案内板に日本語入力をすると録画が停止する不具合があるので、撤去して再度設置してます。海賊したけど使いとかでも油使うので、今回は有り余る魚の燻製で勘弁してもらいました。こうして海賊は絶妙なバランスで燻製を乗せて帰った。もうその芸だけで食ってけると思うよ。むむむ、機械工房で使う鋼鉄のベルトつなげるの忘れてたー。さすがにこのレベルの工場を一発でミスなしでやるのは無理があったか。まあ気合で直しとくよ。トラブル発生、トラブル発生。エッチなやつか。それはもう何年も前に連載終了してるよ。元露天堀現場と鈴鉱脈現場の流れるラインの合流地点が有料多くてパンク。しかも鈴鉱脈方面が優先されるみたいで、今石炭しか流れない状態になっちゃってるよ。割り込む方が優先なのか。とりあえず撤去して解決。いや解決じゃねえし、一時しのぎにしかならねえよ。定時なんで帰ります。おいこら残業心。翌朝すっきりした頭で分岐器を間に入れることを考案。なるほど、合流させて片側から出す作戦か。結果、前と変わらんかった。私のなるほどを返せ。いつか返すよ、分割払いで。おい。大元撤去して会計だからそれじゃ意味ねえんだって。また明日やるよ。おい。で翌日考案したのがこちら。リフトバックで持ち上げて、仕分け機で石炭だけ直で石炭倉庫に送るシステーム。すでに詰まりが解消した後なのが切ないが、一応これで全ての自動化が完了だぜ。そして工場機能が完成したところで、季節は秋の最終日となっていた。通りで肌寒いわけだ。そうだ工場に蒸気放出口をつけなきゃ。多少 3D 蒸気管パズルに手こずったもののなんとか床暖房成功。なお高炉とかは勝手に温まるので不要です。さあ雪が降る前に装飾やるぞー。匠お得意の時間を止めて一気に工事だ。植林灯から繋がる防壁装飾完了。でもコンベアーベルトは無きだし。そのうち整理するよ。配信光量区も壁つけてライトとかつけるよー。なお完成まで約2時間程度でした。そして古いわけの塔の水道管を見て思う。噴水設置するのよくね。もうやめて、水道管敷設で工事難易度上がるから。エンジン剥き出しでダサかった部分は、防御塔にすることでごまかしました。エンジンごまかすためだけに防御塔作りおった。おいおい、なんで苦労して配管した蒸気管壊してんだよ。いや高炉とか溶鉱炉って熱いでしょ？だから噴水あった方がいいかなって。火事とか起きても水あるといいでしょ？水は隣に海があるだろ。お前長時間プレイで脳がバグってきてるぞ。この 3D パズルがたまんねえ。こんなん見せられても誰も理解できねえよ。もはや狂気の沙汰だ。まあ半分冗談で、水道管繋いだのはここに公衆浴場あると便利かなって。半分本気なだけでもやべえよ。はい前からネズミたちにこの装飾邪魔と言われてたので撤去しまーす。その出っ張った部分邪魔で迂回してたネズミたちに謝罪いたします。でそこと光量区をつなぎ便利にしました。風呂が近いね。こんな感じになりそうろー。装飾も終わってこれで完璧な光量区の誕生だぜ。生理食塩水の投入口だけ薬の生産上限になるまで確認ができないけど、それ以外は多分動いてるよ。移民船が来たぞー。こら撮影中なんだから黙って待ってなさいよ。ちなみに床下の方は、もう見なくてもわかるぜ。意味がわからないってな。コンベアーが詰まってるように見える場所は、ドロップオフに在庫がいっぱいで止まってるだけなので OK です。そんなの気にするのコナン君レベルの名探偵だけだろ。細かい施設の説明とかもしたいけど、いかんせん動画が長くなりすぎたのでそれは次回で。おい。ではなんとか雪が降る前に光量区を完成させたところで今回はここまで。長尺の動画となってしまいましたがお付き合いいただきありがとうございます。あとグッドボタンもいただけると嬉しいです。
エンディングの撮影中でも容赦なく来る補給線、フォトモードの時くらい自己主張を控えろ。こうして完成した紅葉区で日夜働かさせられるだろうネッツたちに幸せな未来は待っているのか？続きが気になる方はチャンネル登録がおすすめなんだぜ。ではまたお会いできることを願って。じゃ、またねー。